疲れ様。心の糸ラジオ。ちょっとあれかな、もうちょい明るい方が大丈夫か。今日も一日ちょっとマイク一変今日も一日、お疲れ様です。作成です。今日のラジオ一応実写でお送りしてます。どうも。タイトルが心の糸ラジオ。くだらないと病む毎日が彩るように、くだらないを届けるねっていうタイトルでやらさせていただきたいと思いますなんか心の糸ラジオっていうのはまだ数本しか上がってないんだけど、自分が本当に心から思うこと。うわ、猫さんびっくりしたソファに飛んでった。今ちょっとそこにずっといてさ、飛ぶか飛ばないか悩んでて飛んでったちょっとソファーで寝ててよ。ということで、本当に心から思うことをラジオにしようっていう思いで、この心の糸ラジオっていうのをやってます。なので今作水が思うことと、なんて言うんだろうな、自分と関わってくれた人、みんなに何か明日これを聞いた後に実践できるとまではいかないんだけど、少しでも生きるっていうことを彩ったり、生きることの楽しさとか楽さっていうのに気づいてもらえないかなって思って、こうやって音声をお届けしてます。って言っても正直自分も精神すごく強い方ではなくて、結構弱い方になるんだよね。でも一時に比べたらだいぶ落ち着いたかな。なんか本当に一時声が出ないとかもあったし、何も考えられない時があって、動けなくなったりとか、そういうことは結構ある人間だったんだけど、いろんな勉強とか経験とかをする中で少し楽になって、今でも正直病むことはあるんだけど、一時のすごい時から比べたら話せるし、普通に私生活ができるぐらいになれたんだよね。そういったののお話をできればなって思って。で、正直だよ。正直前回の心の糸ラジオと内容はあんま変わんないかもしれない。ちょっと話す内容は違うかもしれないんだけど、なんだろうな。今日話すのは6個みんなに話せればなとは思うんだけど、正直なんだろうな。昨日覚えたさ、100個のテストの問題とかさ、昨日覚えた英語の単語100個ってさ、わかんないじゃん。今言えって言われても正直覚えてないと思うんだよね。確か人間って 100% 今物事を学んだら、明日には半分以上忘れてたりするの。だから大切なところをギュッとして6個ぐらいならさ、そのうちの3個ぐらいはずっと思い続けられると思うんだよね。前回も同じだけど、正直内容は変わらないけど、でも自分的にはこれが本当に大事だと思ってる。正直これだけ頭に中に入ってれば、少し日々生きる楽になるよってのをみんなにお届けできればなって思って、今こうやって心の糸ラジオ久しぶりにやろうかなって思ってます。って言っても自分も最近またちょっと病んじゃって、リスナーさんからいろんな温かい言葉をもらって今こうやって音声を届けてるから、
まあ実際自分も助けられた側であってこうやって偉そうにするラジオでもないとは思うんだけど、日々の感謝を込めてお届けできたらなって思って、今こうやってみんなにお届けしていますなんかこういう実写になると少しちょっと緊張する自分がいるんだけど、ちょっと待ってね、深呼吸しようかな。よし、じゃあやっていこうかなって思うんだけど、さっきも言った通り、とりあえず6個お話できればなって思ってます。6個で、最近どうかな、みんなは病んだりするなんか日頃自分はサブアカと、あとお前と妄想するアカウントとメインアカ3つのアカウントが X にあるんだけど、結構やっぱり日頃悩むことが多い、病むことも多いっていうのはやっぱりあるんだよね。それはやっぱり自信のなさとか、やっぱり自信のなさ、どうせ自分にはできないとかそう思ってる人も多くて、自分も自信ない人間だからわかるんだけど、でもそうやっぱり思ってるだけじゃ現状って正直変わらないところがあるんだよね。で正直自分の発言で変えられるとは思ってない。病むことが病まなくなるってことは正直ないと思うの。だって人の言葉で誰かを動かすってかなり難しいことなんだよね。人の発言とかそういうこの言葉ってすごい強い力を持っている反面、すごく難しいというか、自分の思ってることを誰かに分かるように説明するっていうのはかなり難しいことなんだよね。だから変わってとかじゃなく、本当に日々のヒントになればなってのを思うし、最終的に行動するのは君だから、猫さん変わるのもいいし、正直変わらなくてもいいと思ってる、今の現状を。でも少しでも自分についてやっぱり知るってのはすごく大事だなって思って、一つ目なんだけど、今ねちょっと今こっちにパソコンがあるんだけど、一応考えてきてフリートークで話すのもよかったんだけど、ちゃんと伝えたいことは伝えたいことはパソコンに今書いて準備したって感じで、まず一つ目は前多分言ってないと思う。でも自分の中ではすごく大事にしてるのが、小さな成功を祝う。自分に起きる物事の小さくても大きくても自分を祝う、褒めるってのは結構自分大事にしてるかな。朝起きるとか、ベッドから起きる、即睡のツイッターを見るでもいいね。あとはサクくんにおはようのメッセージをしたとか、朝歯磨いたとか、あとは出勤通学したとか、歯磨きした。歯磨き2回行ったでもその小さい成功、みんなもあると思うんだよね。だってみんなも朝起きたでしょ、夜寝るでしょ、携帯開くでしょ。携帯開くを成功と捉えるかあれかもしれないんだけど、お水飲むでもいい。お水飲むイコール自分の体にいいことをしてるからね。だからごめんね、今そういうその小さなことでも
自分のことを褒めてあげてほしい。それの積み重ねで結構自信ってついてきたりするんだよね。なんか承認欲求って人からも受けれるけど、自分自身からももらえると自分は思ってるんだよね。だからなんだろうな、自分ごとで言うと、おはようボイスとか投稿する目的としてはみんなにおはようっていうことを伝えるのもそうだけど、その人様におはようを言えたっていう自分も偉いぞみたいな感じもあるし、そのもう一つの理由としては、ああやっておはようのその誰かにおはようを言うことって普通にあると思うんだけど、ああやってそのおはようの機会を設けることで少しでもみんなの自信とか成功が増えていけたらなとか思ってたりするから、日頃起きるその小さな成功、自分自身の小さな成功を祝ってほしいなって思う。本当にそんなのでいいのって思うかもしれないけど、これ結構大事で、最近自分のことを褒めた？自分は意識的に褒めるようにしてるからあれなんだけど、最近いつ褒めたって聞かれたらどうだろうな、答えれる人もしかしたら少ないのかもしれない。自信のない人はよりだと思うんだよね。だからそうね、この動画を見た君すごいよそうかもしれないけど、自分を騙すことも大事だなって思って、なんで小さな成功祝おうって、もしよかったら参考にしてみてで、2つ目は自分だけじゃない、今悩んでることとか抱えてるものは誰かも悩んでるし、また違う方向で悩んでる人もいるから、世界中にはだよ、世界中には君と同じように戦ってる人もいるし、自分のことを見てくれてる人もわかるけど、なんかね、ちょっと自分は活動者として活動しているけど、正直みんなと変わらない。ただ少し声が良くて、ただ少し承認欲求が強いだけで、正直みんなと変わらないし、君の声が良くて俺の声が良くなかったら、君がこっち側になってたかもしれないしね。そうだから、自分も君も変わらない一人の人間だよっていうのをすごく思ってほしくて、君だけじゃないって。だから俺も悩んでることいっぱいあるし、みんなも君も悩んでることいっぱいある。周りの人と自分は一緒って。君だけじゃない。もしその一人が怖いとかあったら TwitterX 待ってるね。自分のリスナーはペシャ組っていうリスナーの名前なんだけど、すごいリスナーさんたち優しいんだよ俺よりも優しい。だから一人が怖いよっていうのであれば、自分のリスナーのことをフォローして、多分フォロー返してくれると思うから、多分概要欄とかにペチャ組って書いて、多分名前の後にペチャ組とか書いてあると、多分そのフォロー返してくれやすくなると思うから、自分は作水のリスナーってのは分かった方がお互いね、あれだと思うから。でも正直あれじゃん、ペチャ組はね、すごく最初コミュ障な人が多いの。もう似たり寄ったりだよね類は友を呼ぶじゃないけど、自分もそうなんだよ。最初すごくコミュ障で話しづらい感じなんだけど、仲良くなったらいっぱい話すよっていうタイプの人が多いから、だから勇気を持ってフォローしてほしいっていう感じ。だから自分だけじゃないんだよって。で、3つ目が
これも結構自分は大事にしてるかな。小さなことでも笑おうって最近はすごく思ってる。なんか結構そのふとした瞬間っていうか、自分自身の行動で笑えるところとかもあるし、なんだろうな、意識的に笑うというか、笑うところに行くのもいいと思うんだよね。なんだろうな、俺はあんまり見ないけど、お笑い芸人がやる芸を見たりとか、そういうのもいいかもしれないよね。これ録音できてるよね。できてる。よかった。ごめん。これで録音できてなかったらマジ終わったと思うんだけど。だから、ふとしたおかしいところ結構ね、あるよ。自分も最近自分ごとを結構細かく見るようにしてて、それはなんだろうな、Twitter X のネタにもなるし、こうやって話す時のネタにもなるから、結構意識的に自分の起きてることを意識してるんだけど、今日起きたのがさ、あった。ペットボトルのね、これさ、普通に開ければさ、これ取れるじゃん。普通にこれ取れる、当たり前なんだけど、でもこの細いところも開けた時に一緒に取れたんだよね。初めて開封するペットボトルでこうやって開けたら、こんなんありえると思ってくだらないでしょ。くだらないけど、でも自分的にはすごく面白かったの笑っちゃって写真撮って日常のアカウントの方に撮って載せたんだけど、こうやって自分の物事を共有することもすごく大事だなって思うし、なんでだろうな。で、握力が平均で65ぐらいあるから、その力量でやったら取れるのかなと思うんだけど、それすごい初めてでさ、だってここと一緒に取れるんだよっていうねそういう意識的に自分のね、多分自分自身に自信がない人って正直自分自身に興味がない人も結構多いと思うんだけど、でも結構自分の面白いことって広がってると思うから、でも正直これが面白いって捉えるのは俺だけかもしれない。でも俺は面白いって捉えたから、もうそれはそれで正解なのかもしれないっていう、そのくだらない話、もしよかったら X でで X 何回言うんだよって、なんだこのラジオはラジオとして成立させるんじゃなくて、ただただアカウントの宣伝するためのラジオなのかっていうぐらい宣伝するけど自分のやりたいようにやらせてほしいなって思うんだけど、自分の投稿するものはそういったのもすごく意識してて、クスッと笑うような、いやクスッと笑ってないのかな、みんなどうなんだろう、みんなどうクスッと笑えるような、なんて言うんだろうな、ちょっと他では見れないようなものを投稿してるから、もしよかったら見ていただけたらなって思ってます少しでもそれで救われるのであれば。ということで4つ目になるのかな、 1,2,3,4 つ目4でもすごくいつもずっと言ってるんだけど、自分自身を認めることも大事だなって。どう？自分に自信がない人は自分を諦めてる人が多いと思う。もう変わらないとか思ってない？どうせ自分はとか。人間って完璧じゃなくていいと思う。そんな芸能人みたいなのにならなくていいと思うんだよね。でも変わるって言っても今の自分を全否定しなくてもいいと思う。
思ってほしいのは、失敗も弱さも成功も強さも全部自分の体の一部になるってのは意識しててほしい。だから、失敗も弱さも成功も強さも全部悪いことじゃない。失敗弱さも悪いことじゃない。全部君の魅力。認めることで自分を優しくしてほしい。自信のない人はさ、人に優しいんだよ。気遣いだったりさ。でもなんで自分自身に優しくできないのって自分でも思う。だから認めることも一つ大事なんだよってことを伝えたくて。じゃあ5つ目、あと2個、言うてあと2つはもう駆け足って感じになるんだけどさ、その中でも自分は変化を恐れないでほしいかなって思う。変われる。君も変われるし、俺も変われる。すごくあれなんだけど、前の自分の発言にとらわれないでほしいなって思ってて。今の自分って永遠に今の自分じゃないんだよね。いろんなこと学んだり、いろんなこと経験して、日々今の自分じゃない自分が生まれてくんだよね。それすごくいいこと。変化だしね。嫌なことがあったり、いいことがあって人は学んでいくんだけど、でもその過去の発言にとらわれる時もあるんだよね。自分はこういう人間だからみたいな発言でずっと自分自身を騙していくみたいな。だから前の自分の発言にはとらわれなくてとらわれなくていいと思う。だから今日言った発言も2日後にはまた違う考えにもなっていると思うし、いいと思うんだよね。だから常に同じ発言をしてる人はそれはそれでいいかもしれないけど、でも自分は常に新しいことを言葉にしてみんなに届けていきたい。だから苦しい時もあるし、でもそれは成長する一部だと思う。変わることを恐れずに自分のペースで歩いていくことが大事だと思う。言葉は強いのかもしれないけど、自分は現状維持は衰退だと思ってる。ずっと思ってる。これは現状維持は衰退。今の美味しいものはずっと美味しいとは限らないし、常にやっぱり新しいことをしていかないと、自分の活動で言うと常に同じことをずっと自分で言うと投稿かな、ヤンデレの投稿をずっとやってたとしても、やっぱり魅力的なものは届けられないと思うんだよね。だからそれだけじゃなくて、こうやってラジオも届けるし、自分の考えも届けるし、くだらないことも届けるし、ちょっとね、その手のいい感じも届けたいし、かっこいいも届けたいし、ファンサも届けたいし、ハートファンサも届けたいし、いろんな自分を知ってほしい。で、常に新しいことをすることによって自分自身活動してて楽しいし、多分いろんな魅力も出てくると思うんだよね。
だから変化することは悪いことじゃない。だからなんだろうな、正直嫌いになる、好きなものが嫌いになるっていうのもまたそれも一つの変化かなって思う。寂しい、ちょっとそれ思うとちょっと寂しいなちょっと寂しいな、ちょっと嫌いになんないでということで最後6個、6個目はもうほぼ6個じゃない最後なんだけど、深呼吸をする。ごく当たり前のことって言っても、いつ深呼吸した？最近。そうだよね。俺もいつ深呼吸したって言ったら全然覚えてないから。じゃあ今深呼吸しよう。吸って吐いて。ちょっと落ち着かない？深呼吸って意識するとすごく大事になってて、結構あるじゃん。心がキューってする時とか、本当に身動き取れない時にまずやってほしいのは深呼吸。俺のことを考えて深呼吸。吸いすぎた深呼吸するとすごく落ち着くから、もしよかったらっていう、自分は今日のこの6つ6個を届けたくてラジオを撮らさせていただきました。君は最近どう？病んでたりするのかな？正直ツイッターで君のことは見ているんだけど、そんなね、言葉の表現って表面上のものでしかないから、本当に心の中で思っているものは見ることができないんだよね。難しいことに言わないしね、そんなマイナスすぎる発言ってなかなか。だから心に届くようなラジオになればいいかなって思って今回録音させていただきました。本日が4月11日、作水が9時26分をお届けしましたちょっと投稿遅くなるかも。本日もご視聴いただきありがとうございました。もしよかったら高評価、ご感想、チャンネル登録待ってるねもしこのラジオを聞いて何か思うことあったり、最近のことだったり、悩みとか抱えるものとかあったら、ここで発散していかれませんかそれでは本日もご視聴いただきありがとうございました。今日、明日があなたにとって、俺にとってもいい日になりますように。それじゃあまた次の動画で。またね。